そうしましたら、これは平間さんの照り焼きをちょっと作っていきたいと思います。大体4つぐらいに分けましょうか。4切れしましょうか。で、この粉に片栗粉をまぶします。で、まぶせたらフライパンにごま油敷いて、皮目から焼いていきます。そしたら照り焼きのソース作っていきます。醤油が大さじ2、みりんも大さじ2、酒が大さじ1、生姜を少々、砂糖が大さじ1、皮目にちょっと色がついてカリッとなってきたらひっくり返しましょう。で中火から弱火の間ぐらいで加えます。